梅ちゃんです。何でも自分でできる。そういうことをテーマに YouTube をやります。今回は自転車のタイヤを自分で変えたいと思います。少しでもいいと思ったらいいねお願いします。これからもちょくちょく自分でチャレンジするんで、チャンネル登録よろしくお願いします。